今日はね、富山の小杉っていうところに来てますなんかこれ立派な松がありますね、ここね小杉はね、江戸時代は旧北陸道の重要な宿場町で こんな感じの古い酒屋が残ってたり、えー、レトロな、ね、郵便局が残ってたりしますこの他に固定っていうこんな塗り壁の街として知られててこれ生子壁って言うんですけど、はい、いろんな店先にねこんな固定の看板があるんですよ いきなりカレーの匂いがすごいするんですけど生マコカベやっとありましたよじゃあちょっと入ってみますね イはズあさああさ市は、ね、パキスタン系の住民が多いから「ミズスタン」とも呼ばれていてでここはねイミズ市にいくつかあるパキスタンカレーのうちの老舗のお店なんですおすすめはナンライス食べ放題付きランチセットなんでしょうけど。 僕が今日頼んだのは、えー、バタチキンカレーとダンですバタチキンカレーっていうとね去年ねインド行った時にねさんざん食べたんですけどここのバタチキンカレーはねどんな味なのか楽しみですここのねバタチキンカレーなんですけどかなり美味しかったですね 味くどくないしあんまり甘くないしっていう感じで、うん、特にねこのチキンがね柔らかくて美味しかったですよえや、あのどこの国の人なんですかパキスタンのええコックさんはこれンの方ですか ここさんはインドの人ね。うん、<ー>ストーリーバパテさんと<え>ストーリーバパテさんと、うんはい、あとは三人がインドの方さん。あ、そうなんですね。もう一、ん、さんここで何年やってんですか。ここは大体たい十年ぐらいやってます。バターチキンカレーあのすごく美味しいんですけど。これ女の子が大好きでね,ね、あの <laughs> い,いやインドで食べたのより美味しかった。うん、インド料理とあうちは味は違う。うん 違う,味は違うパクさんのカレーとイントロカレーはちょっと味は違うあじゃあバターチキンカレーもちょっと違うんですか、うん、ちょっと違ういやあの外のほら外観で昔はあの寿司屋さんだったとこ,こはねあ寿司屋さんだったの、うんうん、昔はあっそういう感じで <laughs>

モスクモスク,モスクでお祈りしてうん、うん、ああそういうことなんですねああり,ありがとうございます。はい,はい。

え、どこから来てるんですか。あ、バンガーデンションなんですね。ええ、え、学生、もしかして。あ、違うの。あ、社会人。あ、そうなんですか。ええ、ありがとうございました。 Where are you from? Pakistan. Pakistan. Ah, uh, what what do you want to buy? I want chicken. Chicken. Chicken and nuns. Oh, where is chicken? Chicken here. Here? In oh yeah. yeah. Let me see. Uh, you want to buy halal food? Halal food. And halal food. Uh, okay. Yeah. Okay.

チャンネル登録よろしくね